ステンレスの塊があったりするんだよね、ステンレスの方が。その最大値から比べると明らかに粉末排水の方が細かいと思うけど、で、粉末排水の方が均質っていうのは間違いなく正解だとは思うね。かなりその結晶流としてはやっぱり均一にかなり近しい大きさで、分布されてるのは間違いないから、そこはもう本当に素晴らしい鋼材だなとはやっぱり思うけど、ただじゃあ何と比べますかって言った時にステンレスベースだと間違ってはないよねって、ステンレスの方が細かいものもいっぱいあるんだけど、全量で見た時にはハイスの方が細かいっていうのはあながち間違いじゃないとは思うし、均質ですかって言われたら圧倒的に均質っていう意味では粉末ハイスはものすごい優れた鋼材だけど、ただじゃあ青とか白に比べるとどうですかっていうとやっぱり明らかに粗い。あとはやっぱりマトリックスって言われる炭化物と炭化物をつないでいる部分っていうのが非常に粉末排出は少ないから、そういう意味ではやっぱりちょっと別物だよね。一緒のカテゴリーでなんかその語るものなのかって言われると、そうです。そのジャンルは同じかもしれないけど、ね、ヘビー級とライト級のボクシング例えてるみたいなの同じボクシングくくりでなんか比べてるような、それぐらいなんか違うものに僕は感じるけどね。であともう一つ面白いのが青紙1号の粉末鋼ってあるんだよね。でも世の中に出回ってないのはなんでって言ったら粗くなっちゃったからだよね。そうだから粉末化することによってもともと粒子細かいのに粉末化したら粗くなっちゃったら意味がないよねっていうので、粉末化されなかった鋼材っていうのが事実ベースでやっぱり存在している、ということはやっぱり結果論粗い。ステンレスでも本当ステンレスでくくっちゃダメなほど種類ありますもんね、実際。だからそのステンレスと粉末鋼っていうその比較自体もものすごい大枠での比較にはなってしまう。粉末も多分分けたらいろいろある。その方向性としては全体的に見た時にはそういう傾向にあるよねっていう話になると思うんですけど、本当に個別上げていったら、それこそ今実験されてるステンレスとかもかなりそのステンレス包丁に使われてる今よく見るその鋼材と比較した場合相対的にはかなり細かいじゃないですか。もうかなり細かい、ほぼ鋼に近いんじゃないかなっていうぐらい細かい。だから粉末排水よりも細かいステンレスが実際もう存在してて、僕らはそういうのをね率先して採用してたりするから、そういう意味ではね全部がっていうのはやっぱり非常に言いにくいものがあるよね。ただ日本で大体一般的に売られてるステンレス鋼と比べると粉末鋼の方が細かい傾向にあり均質っていうのはもう間違いないんじゃないかなと思う。なんか海外のその鋼材詳しい方、その人の意見だとは思うんですけど、一意見としてなんかあったのはその、日本の材質もものすごくいいものがたくさんあるんですけど、なんかその方が言うには海外にもやっぱ知られてないだけでものすごいいい鋼材がたくさんある。でもそれが評価されてないのはそのポテンシャルを引き上げるものづくりをする人が日本の方が圧倒的に多いから、仮にその海外の某鋼材がポテンシャルが80点で日本の某鋼材が60点だと仮にしたとしても、そこの製造プロセスで引き上げられてない、そのポテンシャルを全て引き上げられてないから、もともとポテンシャル80点なのに50点の商品になってしまってるっていうのもよくあることかなみたいな、その彼の研究の中ではそういうのも多々ある。そこでやっぱ評価されてる部分もあるから、なんかそこだけでこだわらずもっと世界を見てみると面白い鋼材たくさんあるから、それをその日本の職人精神でポテンシャル引き出した時は怖いよねみたいな話はされてて、なんかすごい面白いなと思いました。そうだね。実際だって T3 だってね日本のものでもないし、新しくやろうとしてる鋼材も日本じゃないし、そこら辺で言うとやっぱりね海外見ると面白いよね。単純に面白いよね。こんなにあるのっていうのに気づけたってこともすごい面白いし、であとただこの前試作品の包丁で試した時にすごい面白かったのが、コバ厚いと全部同じ切れ端なんだよね。もう鋼材の特性が全然出てこない。だからやっぱりさっきのねその50点のね80点の鋼材が50点の性能で出てきてしまうっていうのはやっぱりその作り手側の問題で、包丁で言えばそのパフォーマンスが出る薄さとか刃の厚みとか差が出るとこまで行ききれてない。そうそこはやっぱりちょっとすごいこの前感じさせられてすごい面白かったよね。いろんな知らない鋼材とかでもやっぱり切ってみたけど、もう何切っても全部一緒なんだもん。
もう何もわからないって本当に思っちゃった。なんかそアンビエンテに先月行ってきた時にも鋼材屋さんに伺って、確かにそうだ、なるほどなと思ったんですけど、これだけ世界中にその鋼材とか作ってる企業さんがあるんで、もうほぼほぼ網羅されてるらしいんですよ、その組成の成分的には。でも特許取ってるからみんなその作ってなさそうなところを、その各鋼材屋さんが競ってるっていうんですけど、もうほぼほぼその大体この組成だったらいい鋼材になるよなみたいな方向はもう出てて、その中で埋まってないところをこういかに探すかみたいなのお話をされてるんですけど、でも大体もういいバランスの鋼材っていうのはできっちゃってるから、そこがなんかすごい鋼材の開発メーカーとしてはすごい、難しいところですねみたいなお話をされてて。でもその話で言うと結局新しく今から出てくるものはもうすでにどっかの2番煎じの可能性もあるってことそうですよね。だから日本ではなかったけど海外見たら、ここ面白いからじゃあ日本の、当てはめた時にここ空いてんじゃんっていうやつを持ってきて作ってる、もしくはその藤原さんのその試作とかでいろいろ使われていく中でお話しされてた、そのもともとその同じ刃物だとしても包丁に使われる用の鋼材じゃなかったものを持ってきて、包丁に合わせて改良したものを新しい鋼材として出してたりとか、そういうのもあるのかな。そうだね。でも厳密に言うと本当に刃物用鋼材っていう名目で出てる鋼材って世界で見るとほとんどないんじゃないかな。なんかそのドリルとかそういうのも含めて刃物って捉えるとするとなんかものすごいやっぱ量があるらしい。それをなんか包丁にした時に削れないとか、金属を削るように作られた金属を包丁にしては、それは方向性は違うので、なんかそういうのも含めると膨大な量があって、鋼材屋さんからするとやっぱもう網羅されてるって思うぐらいの種類が世の中にはあって、もう多分数%しか知らないんだなっていうのは感覚的に分かりました。そうだよね。基本マルテンサイト系しか僕らもステンレスって見ても多分そこしか見ないから、もしかするとね、コードが出るオーステナイト系にはもしかするとまたさらに未知の鋼材があってすごい切れ味が出せるものも出てくる可能性も全然あるだろうし、実際多分 H1 とかって言われるね、サビナイフとかで使われてる鋼材とかもしかするとマルテンサイト系じゃないんじゃないかな。多分焼き入れしなくていいんじゃなかったかな。なんか非鉄素材で作る包丁とかっていうのを出してるメーカーさんもあるもんね。ありますもんね。だからその鉄の代わりに金属を硬化させる何かそのコードを出す物質が入ってるっていうことだと思うんですけど、なんかそこまで見ると本当に知らないのばかりだなっていうか、すごい深掘っていったらなんか面白いのがたくさん見つかりそうな世界だなっていうのは